私、不思議の国のアリスだったんです。サークル主催の会談会で、愛ちゃんは自分の番が回ってくるなり開口一番そう言った。この愛ちゃんという女の子は少し電波が入っている感じの不思議ちゃんで、顔は可愛いのだがいらない悪意や揶揄を買ってしまうタイプだった。けれど当の本人はそんなのどこ吹く風といった様子でいつもニコニコ笑っている。可愛いし人懐っこいので男子からはそこそこ人気があったが、一部の女子からは煙たがられている。そんな愛ちゃんがいかにも電波っぽい始まりで話し出したものだから、一人の先輩がすぐさまちゃちゃを入れた。それってあれ？物がすごい大きく見えたりするやつ？ああ、不思議の国のアリス症候群ってあるもんね確か。でも、会談会で病気の話をされてもねえ。そういう怖さは求めてないからな。話の内容を勝手に見透かして茶化すという無粋な言動に、しらけた空気が一瞬流れた。しかしその空気が長続きしなかったのは、愛ちゃんが。あはは、そういうお話じゃないですよ。とことさらいに返した風でもなく話を続けたからだ。他の人が見えないところとか、行けないところに、入れたんです。どういうこと？不思議の国のアリスって、主人公がウサギを追いかけて違う世界に行っちゃうじゃないですか。ほんとあんな感じですよ。他の人には見えない不思議な場所が私には見えたし、そこに入ることもできたんです。今まで語られてきたどの階段とも違う語り口に、さっきまで愛ちゃんのことを茶化していた連中も口をつぐんでいた。そもそも階段会なんて物好きな集まりに参加するような連中だ。愛ちゃんに対する悪感情よりも、彼女の話への興味の方が上回ったのだろう。最初は幼稚園の頃だったなぁ。みんなで使える遊び場みたいな部屋があったんですけど、そこの隅っこに階段があるのを見つけたんですよ。そんなとこに階段なんてあるはずないんですけどね、ほんとは。でもその頃は子供でしたから、興味本位で階段を降りてみたんです。まあ、幼稚園児なら降りちゃうよな。そしたら降りた先にも普通に部屋があったんです。ボールとかお手玉とかが置いてあって、私以外にも何人か遊んでる子がいて、今思えば、みんな知らない子でしたけど。活発な子供だった愛ちゃんは、そのままそこでしばらく遊んで、元いた部屋に戻ったという。次の日もそのまた次の日もそこには階段があって、彼女は毎日のようにそれを降りては九段の部屋で遊んでいた。だが、そんな日々はある時突然終わりを迎えた。ある日、仲の良かった子をそこに誘ったんです。だけどその子には、階段なんてどこにも見えないらしくて。そこで初めて、あの階段が自分にしか見えてなかったんだと気づいたんですけど。ふっと視線を向けたら、私にも階段が見えなくなってたんですよね。ついさっきまでは見えてたのに。結局、例の階段とも部屋ともそれっきりで。でも私、それからもいろんな他の人には見えない場所に行ってたなぁ。家の隣は草がぼうぼうに生い茂った空き地のはずなのに、時々そこに大きな家が見えた。家から出てきたお姉さんに誘われては中に入り、その度見たこともないような美味しいお菓子をごちそうになった。後日母親にそのことを話したところ、空き家に入ってはいけないと叱られたが、お姉さんの話自体は一切信じてもらえなかった。神社のお祭りに行った時、境内の裏手に歩いていく人を見たのでついて行った。するとそこにも屋台や踊りをやっていて、周りの人たちはみんな何かのお面をつけていた。お金を持っていなかったので親からもらいに戻ったところ、境内の裏に屋台なんて出てるわけないと言われ、母の手を引いてもう一度行ってみたところ、そこには一っ子一人いなかった。他にも、愛ちゃんはいくつかの不思議な空間の話をしてくれた。病室のベッドの下にある梯子、納骨堂の裏にある広場、クローゼットの奥の扉から行ける三角形の部屋。人に話すと見えなくなってしまうものもあれば、話しても変わらず見え続けるものもあったらしい。ただ、愛ちゃんが不思議の国のアリスでいられた時間は、そう長いものではなかったようだった。でも、10歳になった頃からさっぱり見えなくなっちゃったんですよね。秘密の遊び場がみんななくなっちゃって、結構がっかりした覚えがあります。へえ。けどさ、頻繁にそんなところに出入りして騒ぎにならなかったの？周りからすれば、愛ちゃんが急にいなくなったように見えると思うんだけど。ああ、大丈夫でしたよ。あっちとこっちだとねー、多分時間の流れ方が違うんじゃないかなー。愛ちゃんによると、
その不思議な場所に入って長い時間遊んでいても、いざそこを出てみると全然時間が経過していないのだという。1時間とか滞在しても、戻って時計を見ると数分しか経ってない。なんて場合がほとんどだったそうだ。すげえな、無敵の秘密基地じゃんそれ。ずっと遊んでても誰にも文句言われないとか、子供にしてみれば最高だろ。遊び盛りの子供にとって一番の敵は時間だ。どれだけまだ遊びたくても日が暮れてしまったら帰らなければならないし、その掟に背けば親からのげんこつが待っている。そう考えると友達を連れて入れないデメリットはあれど、愛ちゃんくらい肝の据わった子供にとって、不思議空間は確かに楽園かもしれない。みんなそう思ったが、それは他ならぬ愛ちゃんがやんわり否定した。あはは。でも、そんなにずっと入ってたことはないんですよね。愛ちゃんは苦笑いしながら、続ける。昔のことを思い返しているような、そんなちょっと遠い目をしながら。最初はやっぱりすごい楽しいんですよ。大声出しても怒られないし、時間気にしなくていいし。でも、あんまり長くいると、だんだん気持ち悪くなってくるんですよね。ちょっと怖いけど夢のある、不思議な話。そう受け取って少し和気あいあいとした空気になっていたその場が、しんと静まった。あ、もう帰らないとダメだなって思うんですよ、その感覚で。あれ今思うと、本能が警告してくれてたのかな。警告？帰れなくなるぞ、って。あ、これ普通に怖い話だ。遅ればせながらサークルのメンバーたちは、これがちゃんと階段階という場にそぐう話なのだと理解した。いい感じに背筋が寒くなったところで愛ちゃんの話は終わり、次の話へ進み、その話も終わり、という具合で、階段階は滞りなく進んでいった。百物語のように明確な目標を持って階段を語る集まりではないので、当然終わり時はメンバーが飽き出してきた頃ということになる。だんだんネタもつき、語られた話に対する反応も曖昧になってきたところで会話を開きになった。次の日から、愛ちゃんはサークルに来なくなった。愛ちゃんは少々身の回りのことにルーズなところがあったので、大方課題の出し忘れやら何やらでてんてこまいになっているのだろうとみんな思っていたが、大学から情報を求む旨の通知が出たところで、その認識が誤りであると知ることになった。彼女は階段階の次の日、通学のために家を出たところから行方がわからなくなっているというのだ。あいにく周りの人間は、彼女から何か聞いていたというようなことはなかったし、行き先の心当たりもなかった。だが同じサークルの人間、それも耳麗しい女子が突如失踪したというセンセーショナルな事態は、彼らの口を下世話で不謹慎な噂話へと駆り立てた。愛ちゃんってさ、結構電波なとこあったじゃん。変な男に言い寄られて、その気になって駆け落ちでもしてんじゃないの。男絡みはありそうだよね。あの子顔は可愛かったし。ああでもないこうでもないと各々の推理を話し合う者たちと、それを遠巻きに非難の目で見る者たち。けれど噂話に花を咲かせる者たちを咎める者があるわけでもなく、失踪者の名誉は話の魚にされていく。そんな時だった。そんなんじゃない。今まで部室の隅でじっと押し黙っていた一人の女子が、急に大声で叫んだのは。その女子は、いなくなった愛ちゃんと仲が良かった。安否の知れない友人の名誉を愚弄するような噂話に、我慢できなくなり声を上げたのだと誰もがそう思ったし、実際話をしていた連中も居心地悪そうに部室をぞろぞろ出て行った。ごめん、俺たちが止めるべきだったよな。あんな不謹慎な話されてたら腹も立つよな。はぁ、はぁ。と荒い息を吐いている彼女をなだめるように一人が声をかける。違う、そうじゃないの。え？あの子、駆け落ちとか、そんなんじゃないの。絶対違う、絶対違う。目をカッと見開いて、絶対違う、絶対違う、と繰り返す様子はある種異様でさえあった。言い知れぬ違和感と恐怖を感じながらも、しかし相手は友人が消えて傷ついているだろう女の子だ。話を聞いてあげないようでは白状だろうと思い。どういうこと？と誰かが話の続きを促した。するとその女子は、おもむろに自分の携帯電話を差し出した。画面には、誰かからのメールが表示されている。それを真っ先に覗き込んだ者が。あ。と声を上げた。そのメールの差出人欄に、
愛ちゃんの名前があったからだ。しかし。なんだよこれ。本当に愛ちゃんが送ってきたのか？わずか数文字の文面は文字化けしてしまっていて、何が書いているのか全く読み取れない。しかしメールの受信時刻を見ると、会談会の翌々日の午前中だ。このメールが行方をくらました後の愛ちゃんから送られてきていることは明白だった。これ、最初はこんな風になってなかったの。ちゃんと読める文字で送られてきてたの。え、じゃあ、時間が経ったら文字化けして読めなくなったってこと？そんなことが、果たしてあり得るのだろうか。一度受信したメールが、受信した後で文字化けしてしまう。なんてことが、こくりと頷いた彼女に、誰かが恐る恐る問いかけた。で、最初はなんて書いてあったんだよ。その子は、静かに答えた。出れない。愛ちゃんは未だに見つかっていない。愛ちゃんからのメールを警察に届けることもしたが、発信場所が探知できなかった。と突き返されてしまったそうだ。